棟梁魔王の居城安土の地によって織田豊臣の両勢力が激突の模様。この機に乗じて乗り込みますか棟梁。先代に続き魔王は我らに刺客を放った。もはや魔王は我らの銃弾で滅ぼすのみ。それが誓いだ。それに豊臣は我らへ契約を持ちかけていた。見定めるには絶好の機会かもな。よー孫一、こんなところで会うなんて奇遇だね。それとも運命かい。二人はここで恋なんてね。刑事、このカラスめ。ごたくはいい。我らに用向きがあるのだろう。さすが孫一、鋭いね。そう、実は頼みがある。一人見定めてほしい男がこの地にいるんだ。言いたいことは分かった。だがこれだけの状況だ。時が惜しい。続きは戦場にて聞くとしよう。行くぞ。この国の強き息吹が二つ、いや三つ吹き込んだか。さあたぎれ魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。これほどの強者が一堂に会するなど、まるで白昼夢だ。そう思えばホテルが必要。違うかな魔の友よ。クジャクは世の将棋より降りてから物を言え。中ではすでに始まっておるか。出遅れたようだな。刑事、話してみろ。我らが見定めるべき者がこの地にいる。そうなんだ。ただこれがちょいとばかり面倒っていうか、まあ厄介なやってさ。待って、そのことよもや魔王だなどと口走るつもりはないだろうな。違う違う、言わない言わない。この戦の勝者が天下に王手をかける。それは誰にも譲れない。やっぱ気のせいじゃなかった。木陰の奥にちらっと見えたあの青いもの。ここまで来たらもう引き返せはしない。それがし徳川家康、東照の名のもとに参陣つかまってる。来たな絆の友、ぜひたどり着いてみせてくれ。豊臣が将の意地我に見せてみよう。かしこまり候。うー、信長様の玉座を奪うなんて。化け物だ。大の帝は化け物だ。聖の加護は式に用意か。それは我がものぞ。我が兵も病に蝕まれつつあるか。すべて我らが連れて行く。日の本、織田の威風をいざ広めようぞ。人よも吹けたか。なれば魔が解きぞ。信長公、秀吉殿、
そしてまだ見ぬ才の味方、あなた方は紛れもなくこの日の元の英雄だった。我がいる限り落ちる。気をつけて。所詮は伊藤武か、じれたが末に伊佐を求むるなど地獄の行いぞ。やはりその方も人の子だな。まるで我が子を眺めやる男親のごとくだ。国を滅ぼす貴様のような存在よ。不安と差はがあるならば我らこそが無数の指よ。徳川、あの裏切り者が、よりにもよって帝と魔王を追い詰めた今この時に。うろたえるな。我が軍はこの場にて家康を迎え撃つ。うつけ二人の含み合いなど好きにさせておけばよい。一だつ人だつ、そう紅蓮に染まれ。大火炎上、私についてこい。この全てに生き様は宿る。矢がために加担とするは愚かの極みぞ。他者であるゆえに覇王なり。魔王帝、何するものぞ。物足りぬという顔をしているな友よ。隠さずともよい、世にはわかる。これ以上敵を調子づかせるのは気に食わねえな。運を祈る。いざ進撃。揃いも揃って姿が高いわ。よう誰と認じておるが、存分に戦うがいい。期待しておるぞ。はは。最下の弾丸に貫かれたのだ、誇りに思え。私は果たして彼らの器に並び立てるのか。今さら問うべきことでもなかったな。しかし帝か、どうにも不思議な男よな。勝利に立ち煽る限りは、そう、まるで乱丸のようだ。わしの胸に深く根付いた、これは絆か不毛だしか。たぶんどちらだろうと大差はないのだろうな。不甲斐なし。それがし、才の目に見限られた。ただそれだけよ。大目を垂れよ。速やかなる幸福もまた幼少の証と。まず初めに巡り会えたのがあなたでよかった。秀吉殿、あの日示し得なかったわしの答えをここに提示てみせよ。家康、力を射といて危機し、それでもなお逃れぬ者よ。お前は道を行く者か。棟梁、玉切れの銃は捨ててくれ。補給は我らが受け持つ。了解した。物の全てを水砲に帰してくれよ。やだ、悪く思う。最下の棟梁か、どうだ、我との契約に応じる気になったか。まだ、まだ我らはお前を認めていない。物よ、ハビー、夜が皮肉のタウを教えてくれ。お前の強さの源は何だ。
お前たちは死を恐れながら戦う。我らには理解不能だ。風に頂戴した。お手先の姑息は無用。面白を試合。触れてやる。風に。さらばだ。風に。お前に頼みがある。わしに徳川に雇われてくれないか。その返答はお前の生き様を見定めてからだ。わしとお前の絆を確かめる、そういうことだ。お前の言葉で言うなら、お前の波動が我らの道にふさわしいかどうか見定めるとしよう。貴様らが我を見定めるだと。志なき傭兵風情が図に乗るの。もとより我は貴様らの鉄砲玉など必要ない。邪魔な存在ゆえ手元に置こうとしたまでよ。正直者は話が早くて助かる。では豊臣との交渉はこれにて決裂だな。相変わらず堅くなだな。紅蓮に染まれ。再開延長。私についてこい。いや、それは独りよがりってんだ。貴様こそ最下とつるんで物見遊山か。一国の主ながらのその打尺、見苦しいぞ刑事。よし、ここは我らの行き場だ。お前は出しゃばるな刑事。分かった。わしはこの拳で全てを語ろう。目をそらさずしっかりと聞いてくれることを望む。いいだろう。我らもこの狩り持ちうる銃弾の全てを持って答えよう。だが聞こえたの言葉で確かめた。お前は本当に魔王を撃てるのか。ああ、撃てる。いや、撃たねばならない。今のわしならきっとできる。迷いながらも前へ進む。それがお前の生き様。導け。それしきに危ぶむならば物の器もそれまでぞ。孫一、すまないが契約は改めて申し込ませてくれ。わしは今一度己を鍛え直さねばならないようだ。是非もなし。世の城を蝕む小虫どもが踏み潰してくれるのは。それなら誰にもできよう。よう、破ってみぜ。待ちわびたぞ、この時を。魔王、織田信長。騒ぐな、女。ラッパの目ガラスごときが何事かある。貴様に撃たれた先代、最下孫一の無念の忠誠。
決めたとは言わせない。対魔王にも引けを取らぬ戦の中で練られてきた我らの武具、傭兵術、その身で才華を知るがいい。是非もなし。女、よくぞ備えた、よくぞ抜かした。魔王、スカイバンからの伝言だ。お前の死は今完全にあると。スカイバン、あの苦娘であるか。少子、世にとっての死が貴様であれば恐るのに足りぬわ。よっ、陸道輪廻を支配せし第六天魔王なるぞ。貴様が不滅だろうと我らは銃弾を浴びせ続けるのみ。受けた弾の重みで立ち上がれぬほどにな。滅せぬもののあるべきか。我らは誓いを果たした。先代よ、孫一、あんたの生き様しっかり見せてもらったよ。うん、ますますあんたに頼みたくなった。この先にいる男、あんたにとって契約に値するのか、その目で見定めてくれないか。頼む、孫一。世が望むは人々がたぎろう熱き時代、すべてのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創世の時。おお、秘術の民とは、これは珍しい客を連れてきてくれたものだな友よ。ああ、この人はきっとあんたの運命を変える女神になる。凶楽の王か、お前の連れにふさわしいが、我らにこの男と契約しろというのか。ああ、手伝ってくれ。俺はこの男こそ日の本に必要だと心のどっかで感じてるんだ。困ったな、またその話か。今や世は王の座を捨てた一人の道楽者。買いかぶりが過ぎるぞ友よ。孫一、俺は思うんだ。剣心が言っていたように、あと一つ民への思いが重なれば、この男は王の中の王になる。その可能性を見定めろとお前は言うのか。友の戯れに付き合う必要はないぞ。それよりもその秘術、もっと近くで見せてくれ。天下創生を唱えるほど将軍としての力は未だ流星、器もあるだろう。が、一人で生きてきたこの男のことで、どこか不足は否め。紅蓮に染まれ、大火炎上。私についてこい。せめてこの男に誠の友でもいればと思う。面白いな、その方の技は。世の知るあらゆる武具、あらゆる流派の立ち回りとも異なるぞ。この銃火をしのぐばかりか理解しよう。確かにこのカラスは翼が広い。これが矢田に次ぐ最下の技だ。ある友が世を浮雲の帝と称したよ。その意は言葉のままだそうだ。
かなかだ。弱いな。お前が我らを見るのではない、我らがお前を見定める。どうした？認めよう、お前の生き様を。契約成立だ。我らを使い創世とやらをなすがいい。だが忘れるな、お前が王としての道を誤るのであれば、その時こそ我らの銃弾はお前を貫き打ち砕く。まあ、あのカラスがいればその心配も無用だな。
乱世を駆け抜けた英雄、創世の道のり。新たな日の本は一人の英雄により築き上げられた。気前がいいな。その時代は千年の時を超えて繁栄を極めるのであった。